우리 렘넌트들이 제일 먼저 해야 될 게 뭘까요? さてレムナントの皆様が第一にやらなきゃならないことは何でしょうか。 특히 일본 렘넌트들이 제일 먼저 해야 될 게 뭘까요? 特に日本のレムナントが一番先にやらなくてはことはならない何でしょうか。 7명의 렘넌트들이 가장 먼저 한 게 있습니다. 7人のレムナントが一番先にやったことがあります。 7명의 렘넌트들이 가장 먼저 한 것이 この7人のレムナントが一番先にやったことは何か。 확실한 언약을 가지고 있었습니다. それは確実な契約を持っていたっていうことであります。 그래서 이번에 렘넌트들은 기도를 시작해야 돼요. そこでレムナントの皆さんは今回祈りを始めなければなりません。 내가 평생 동안에 붙잡아야 될 언약이 뭔가? 一生の間握るべき契約は何かっていうことであります。 그것만 기도하면은 하나님이 다 주시게 돼 있습니다. それさえ祈るなら神は全てのことを与えてくださいます。 렘넌트 7명이 어른들이 모르는 거 몇 개를 알고 있었어요. レムナント7人は大人の方々が知らないいくつかのことを知っていました。 그걸 먼저 서론에서 봐야 되겠습니다. まずその部分について序論から見ていただきたいと思います。 전 세계는 날이 갈수록 어려워져요. 全世界は今日々難しくなっています。 그리고 큰 나라들도 영적 문제는 점점 많아져요. また大きな大国だと言われている国々も霊的問題は増加しています。 이걸 어른들이 모르는 겁니다. この部分について大人の方々は分かっていません。 이상하게도 전 세계 정치 지도자들이 몰라요. そして全世界の政治の指導者たちが分からずにいます。 그러니까 계속 재앙이 오는 거예요. そこで継続的な災いにか絶えません。 막아야 되겠죠. それを止めなくてはなりません。 도저히 이스라엘의 지도자들이 몰란 거를 렘넌트들이 알았어요. 到底イスラエルの指導者たちが知らなかったことをレムナント7人が知っていたということであります。 그래서 미국 같은 나라도 너무 영적 문제 많아요. そこでアメリカのような国々も霊的問題が深刻状態です。 이제 자기들이 해결 못하니까 모른 척하는 거죠. 自分たちが解決することができないのでただ知らんふりしているのです。 이래가지고 지금 정신질환자, 마약 환자 굉장히 많아요. そこで精神的な疾患者、そして麻薬の患者さんたちが非常に増えています。 이제 앞으로는 제가 예측하기로는 마약은 잡아가두질 않을 겁니다. 今後私の予測であるんですけれども、麻薬をしている人を捕らえるということ、刑務所に入れるということっていうのはなくなる時代が来ると思います。 왜냐하면은 거의 다 하기 때문에. なぜならほとんどの人々がやっているからであります。 그래서 그런 시대가 올 거라고 저는 내다보고 있습니다. そのような時代は必ず来るっていうふうに見ています。 그리고 정신병 고치지도 못하고 너무 많아요. そして精神病というのは治すこともできなければもう非常にもう増えています。 그래서 우리 렘넌트들은 そこでレムナントの皆さんは 절대 불가능한 것. この絶対不可能なこと、 이것을 여러분들은 절대 가능한 것으로 보는 겁니다. 絶対可能なように見ていかなければなりません。 이 사이에 있는 것을 보고 언약이라고 합니다. 絶対不可能と絶対可能の間を見抜いていくこと、それを契約と言います。 알아들었죠? お分かりでしょうか。 렘넌트들은 두려워하지 말고 절대 불가능한 데 도전해라. レムナントは全く恐れを感じることなく絶対不可能に挑戦すべきです。 뭐만 붙잡으면 되느냐? 언약만 붙잡으면 된다. 握ることは契約、それだけを握ってやってください。 렘넌트들이 체험할 거 없어요. 언약만 붙잡아라. レムナントの皆さんは何かを体験する必要ありません。契約を握るだけで結構です。 렘넌트들은 열심히 할 거 없어요. 언약만 붙잡아라. レムナントは熱心にする必要もありません。ただ契約を握ることだけで良いです。 무슨 언약을 붙잡아야 될 거냐? じゃあその契約、それはどんなことでしょうか。 그것은 본론에서 얘기하겠습니다. それは本論に行った時にお話しします。 여러분이 언약만 붙잡으면 절대 가능한 겁니다. 契約、それだけを握れば絶対可能になります。 알아들었죠? 이게 렘넌트 7명의 특징이었습니다. これがレムナント7人の特徴であったということです。 여러분은 렘넌트인데 렘넌트가 잘 응답을 누리려면
렘넌트가 뭐 했는가를 잘 봐야 돼요. 皆さんはレムナントです。だからレムナントが答えを得るためにはレムナントが何をしたかを見ていかなければなりません。 그래서 이 렘넌트들의 7명 특징이 では7人のレムナントの特徴があります。 평생의 언약이 정리가 됐어요. それは生涯の契約が整理されてあったということであります。 쓰임받을 수밖에 없습니다. 用いられるしかありません。 렘넌트들은 체험보다 체험하면 큰일 나요. 체험하지 말고 하나님의 말씀이 평생의 언약이 딱 정리됐어요. レムナントは体験を優先することより体験したんでは大変です。ただ神の御言葉を一生の契約として整理すべきです。 그러면 하나님이 역사하시게 돼 있어요. するとそこに神の御働きが伴います。 하나님이 절대 불가능한 것을 살려내게 돼 있어요. なぜなら絶対不可能なそこを生かすようになるからです。 일본은 중요한 나라입니다. 日本はとっても重要な国です。 예. 금방도 차 타고 오면서 우리 정은주 목사님하고 역시 일본은 굉장히 정말 그 배울 것이 많은 나라다. 이렇게 우리 오면서 그런 얘기를 했어요. 先ほどもチョウンジュ先生とこの大会場に来ながら本当に日本は学ぶべき部分がたくさんあるっていうふうに会話をしました。 나는 일본 올 때마다 진짜 희망 생깁니다. 日本に来るたびに私の中には希望が生まれます。 우리 일본에 와 있는 선교사님, 일본인 목사님들, 일본 렘넌트들이 세계 변화시킬 날이 올 것이다. 日本にいらっしゃる宣教師の方々、そして日本人の牧師先生方、そして日本のレムナントが世界を変えていくその日は来ると思います。 안 될 줄 알고 아무도 아멘 안 하잖아요. 確信がないんでしょうか。アーメンと言いませんでした。 괜찮습니다. それでも結構です。 언약만 가지고 있으면 하나님이 하십니다. 契約、それさえあれば主がなさいます。 하나님이 요셉을 쓰실 수밖에 없었어요. 神様はヨセフを用いていくしかありませんでした。 요셉은 형들하고 다릅니다. 언약이 정리되어 있었어요. ヨセフは兄たちと違います。な 그렇죠 ぜなら契約が整理されてあったからです。 어느 정도냐? 세계 복음화를 꿈에 꿀 만큼 돼 있었어요. どの程度かと言いますと、世界福音化っていうその絵が夢で見るほどに整理されていました。 하나님이 어째서 그 모세를 쓰셨느냐? 어머니에게서 들은 언약이 정리되어 있었어요. モーセをどうして用いたか、その母親から聞いた契約が整理されてあったからです。 그것만 하면 됩니다. それだけで十分です。 공부는 두 번째 겁니다. 勉強は二の次のことであります。 많은 부모님들, 많은 사람들, 선생님들이 공부가 첫째라고 하는데 그건 두 번째입니다. 多くの教師やまた親が勉強が一番だっていうか、それは二の次、次の次のことであります。 이게 안 되어지면 공부 소용없습니다. 契約が整理されてなければ、勉強もそれは意味がなくなってしまいます。 오늘부터 우리 렘넌트들은 아무 걱정하지 말고 다윗이 준비한 언약을 준비해라. レムナントは他のこと何も心配することなく、ダビデが備えたその契約を準備していくべきです。 엘리사가 준비한 언약을 준비해라. エリシャが備えたその契約を準備していかなければなりません。 예, 초대교회 바울과 많은 제자들이 준비한 언약을 준비해라. 初代教会のパウロと多くの弟子たちが備えた契約を準備すべきです。 예, 굉장히 중요한 게 세 번째 겁니다. それではとっても重要な内容がこちらの3番です。 응답이 중요한 거 아닙니다. 答え、それは重要じゃありません。 왜냐하면요, 많은 사람들이 받으라는 응답 그거는 사실 틀린 겁니다. なぜなら多くの人々が求めたその答えを受けたそれも間違っていることです。 지금 세계 교회들이 기도하는 제목들 제가 볼 때는 틀린 겁니다. 世界教会が祈っている祈りの課題など、それは間違っている課題です。 불신자처럼 무조건 축복 달라. 未信者のようにただ単に祝福を与えてください。 무조건 성공시켜달라. とにかく成功してください。成功成功と。 무조건 병 고쳐달라. とにかく病気を癒してください。 틀린 겁니다. それは間違っています。 뭐부터 알아야 되는 거 하니까 하나님의 언약을 붙잡았을 때에 何からやるべきかと言いますと、契約を握った時、 일어나는 일을 알아야 돼요. 握った時に起きることについて知らなければなりません。 여러분이 지금 응답이 중요한 게 아니라니까요. 하나님의 언약을 붙잡을 때 무슨 일이 일어나느냐? 答えが来る結果が重要なわけではなく、契約を握った時に生じるその中身を知らなければなりません。 세 가지 일이 일어납니다. 많이 일어나지만 크게 세 가지 일어납니다. 多くのことがありますが、特に大きく3つほど整理することができます。 성삼위 하나님께서 하나님의 능력이 그때 일어나는 겁니다. 三位一体の神の力が契約を握る時起きます。 그리스도의 비밀로 삶 저주가
이때 무너지는 겁니다. キリストの奥義によって3つの呪いがこの時打ち砕かれるようになります。 재앙, 災い、 사단, サタン、 지옥 배경. 地獄の背景です。 요 세 가지 해결을 보고 그리스도라고 합니다. この3つの解決の内容を指してキリストと言います。 그리고 굉장히 중요한 そしてとっても重要なことです。 하나님의 나라 성령의 역사로 임하게 됩니다. 神の国が聖霊の働きによって望まれます。 지금 今です。 응답 언제 옵니까? 答えはいつ来るんでしょうか。 그래서 실수하는 거예요. そう求めてるから失敗してしまうのです。 응답 어떻게 옵니까? 答えはどうしたら答えられるんだろうか。 그래서 실수하는 その 겁니다. 考えが失敗に基づきます。 간혹 렘넌트들이 이렇게 말해요. 나는 기도 응답이 없다 이렇게. 時々レムナントは私には祈りの答えがありませんっていうふうに言います。 나는 하나님의 말씀 잘 모르겠다. 私は神様の御言葉がよくわかりません。 나는 교회 가도 예배 드리는데 어떻게 잘 드려야 될지 모르겠다. 私は教会に行ってもどのように礼拝を捧げたらいいかわかりません。 그렇게 얘기합니다. そのようによく話します。 아무 상관없습니다. 全く関係のない話です。 하나님이 정확한 시간표에 응답 오게 되시다. なぜなら神様の正確な時刻表に沿って答えられるからです。 그 어른들 잘 알아들어야 大 돼요. 人の方々がよく理解していただきたいと思います。 여러분이 못 알아들으면요, 이 귀중한 아이들에게 틀린 말 하게 돼요. 皆様が理解しませんと、この貴重な子供たちに間違ったことを伝えてしまうからです。 우리 중직자분들, 목사님들 잘 아셔야 돼요. 모르면요, 틀린 거 얘기하게 돼요. 住職者の方々はじ 그렇 め 죠 牧先生方は理解し、正しいことを伝えなければなりません。 요셉이 언약 잡은 것이 응답입니다. ヨセフが契約を握ったこと自体が答えなんです。 노예로 가게 됐습니다. 奴隷になりました。 그게 응답입니다. でもそれが答えなんです。 감옥소 가게 됐습니다. 監獄に入りました。 그게 そ 응답입니다. れが答えです。 총리가 됐습니다. 総理になりました。 그게 それ 응답입니다. が答えです。 그렇죠? そうです。 저도 옛날에 기도 응답이 안 될까? 왜 이렇게 생각했어요. 昔私もどうして祈りに応えられないんだろうというふうに思いました。 솔직히 나는 예배 드리면서 예배 왜 드려야 되는지 몰랐다니까요. 正直私も礼拝を捧げながら、この礼拝はなぜ捧げるんだっていうふうに思っていました。 그러면 설교를 왜 합니까? そうするとじゃあこのメッセージ説教で 나 何 옛날에 するんでしょうか。 몰랐어요. 昔はよくわかりませんでした。 어느 날 알게 되었습니다. ある日分かったのです。 두 번째 일이 납니다. それじゃあ2つ目のことが起きます。 여러분이 말씀을 붙잡을 때 보좌의 문이 열리면서 가장 빠르게 하나님이 주위의 천사들을 보내서 하나님의 놀라운 일을 이루시게 돼 있어요. 契約を握るとき、主は御座の門を開き、一番速やかに天の御使いを使わして驚くべきことをなさいます。 응답이 안 오는 것이 아닙니다. 하나님은 틀린 것은 응답을 안 주십니다. 答えが来てないわけじゃなく、間違っていることは一切答えないっていうことであります。 나는 왜 응답이 빨리 안 오느냐? 아닙니다. 틀린 응답은 하나님은 빨리 주시지 않습니다. どうして早く答えられないんだろうではなく、間違っているから答えられないんです。 정확하게 응답하시는 하나님. 正確に答えられる神であります。 제가 체험했거든요. 私は体験したことです。 나는 기도 응답 없는 줄 알았어요. 私は祈りの答えがないというふうに思っていました。 자, 하나님의 말씀이 살아있는 말씀이다를 체험을 못했어요. 神の御言葉自体が生きているっていうことについての体験がなかったのです。 어느 날 알게 됐어요. ある日分かりました。 어마어마한 일이 벌어집니다. とてつもなく大きなことが起きるようになったのです。 말씀 붙잡는 순간에 사단이 결박되고 하나님의 놀라운 능력과 자녀된 권세가 나타나는 겁니다. 契約を握るとき、サタンが縛り上がり、神の子供となられた驚くべき権威が私に与えられたことが分かるようになります。 렘들 알았죠? レムナントの皆さんお分かりでしょうか。 언약 붙잡아라. 契約を握ってください。 지금부터 평생의 언약을 정리해라. 그래서 렘들 모임을 하는 겁니다. 今から一生の自分の契約を整理するためにこのような集いが設けられてあるのです。 이 중에 하나님의 말씀을 잘 정리해 놓은 렘들이 있다면 모세처럼 될 겁니다. この中にもし神の御言葉をよく整理されるレムナントがいらっしゃるなら、モーセのようになるはずです。 이 중에 하나님의 말씀을 잘 기록했다가 작품 만들면 다윗처럼 될 겁니다. この中に御言葉をよく整理して作品を作るならダビデのようになるはずです。 이 중에 特に 하나님의 말씀을 정리를 잘 해두면 바울처럼 돼요.
この中で契約の御言葉をよく整理するならばパウロのようになります。 엄청납니다. ものすごい祝福です。 그래서 하나님의 말씀이 성취되는 그 시간표는 상상 초월입니다. そこで御言葉が成就されるその時刻表は想像を絶することになっていきます。 바로 왕이 몰랐죠. パローの王は分かりませんでした。 로마가 몰랐죠. ローマは分かりませんでした。 바리새인들이 몰랐죠. パリサイ人分かりませんでした。 중세 교회가 몰랐죠. 中世教会が分かりませんでした。 지금 이 목사님들 얼마나 소중한지 압니까? 교권 목사님들이 모르고 있습니다. 今の牧先生方がどれほど貴重な方々なんでしょうか。強権の勢力の中にいる方々は分かりません。 자, 조금 이게 좀 어려운 설교일 수도 있어요. 少し今日の内容はとても難しく感じれるかもしれません。 그런데 성경의 제일 어려운 말들을 렘넌트들이 알아들었어요. しかし聖書の中で最も難しい部分をレムナントの7人がよく理解していました。 오히려 신학자들이 못 알아들었어요. なおさら神学者の方々がよく理解できなかったのです。 그러니까 여러분들 알아들을 수 있습니다. なので皆さんは理解できるというふうに思います。 쉽게 언약 잡으세요. 우리도 렘넌트 7명처럼 언약의 말씀을 정리해서 붙잡고 있자. 簡単に握ってください。私たちもレムナント7人のように契約の御言葉を整理して持っていようっていうこと。 일본은 세계 살려야 되니까 언약의 말씀을 준비한 자들이 렘넌트로 있으면은 하나님이 역사하신다. 日本は世界を生かさなければなりませんから契約の御言葉を整理した皆さんを通して主が用いてくださいます。 무슨 말씀이냐? それじゃあどんな御言葉なんでしょうか。 성경 많이 읽고 성경 공부 많이 해도 소용없어요. 聖書をたくさん読んでたくさんの学び会をやったってそれは意味がありません。 하나님은 さて 생명입니다. 복음 생명의 말씀을 우리에게 주신단 말이에요. 福音、それは命であります。命の御言葉を神が私たちに与えてくださいます。 이걸로 몇 개만 정리하면 됩니다. なのでこの内容の中身をいくつか整理するだけで十分です。 제일 먼저 알아야 될 게 뭡니까? まず一番先に知っていただきたいことがあります。 에베소 1장 3절 4절입니다. エペソ1章3から4節です。 창세전에 그랬어요. この世の元が置かれる前っていうふうに記録されています。 자, 여러분 이 말 잘 알아야 돼요. 로마 16장 25절. ローマ書16章25節もよく理解しなければなりません。 영세 전에 감추어졌던 복음. 世々にわたる前から隠されていた福音。 이게 뭔지 압니까? これがどういうことであるかお分かりでしょうか。 하나님이 사단을 왜 만들었습니까? 神はサタンをなぜ作られたのでしょうか。 누가 이렇게 물어요. そのように質問してきました誰かが。 렘넌트를 많이 묻습니다. レムナントがよく質問します。 하나님이 사단을 못 막습니까? 神がサタンをもしてサタンに勝てられない方なんでしょうか。 하나님이 선악과 안 만들면 될 거 아닙니까? 神が善と悪を知る木の実を作らなければよかったのにっていうふうに言います。 왜 선악과를 만들어서 どう 먹게 만듭니까? どうしてそれを作って食べるようにしてしまったのか。 하나님은 전능하신데 이거 안 만들면 못 합니까? 神は全能な方なのにどうしてこれを作ってここまでしてしまったんでしょうっていうふうに質問します。 이게 중요한 얘기입니다. 実はこれはとっても重要な話なんです。 렘들 많이 물어보죠. 하나님 선악과 왜 만들었습니까? レムナントがよく聞きます。どうして善と悪を知る木の実を作ったんでしょうか。 자, 에덴 동산 만드는 건 이해되는데 선악과를 왜 만들었습니까? エデンの園を作られたことは理解できるんですが、善悪を知る木の実なぜ作ったんでしょう。 아니 하나님이 그 사단 유혹 그걸 못 막습니까? 神はこのサタンの誘惑を止められなかったんでしょうか。 아주 중요해. 렘넌트들이 많이 묻는 질문이에요. これはとてもレムナントがたくさん聞く質問なんです。 그럼 당황돼가지고요. 목사님들도 쉽게 대답 못해요. 이거 그러지 뭐지 이게? 突然このような質問をされると、牧先生方も戸惑ってよく答えることができません。 하나님 이거 안 만들면 될 텐데 말이에요. 作らなければよかったはずなのにどうしてっていうことを。 일단 답부터 얘기했습니다. まずこれに対する答えからお話しします。 선악과는 하나님이 인간에게 주신 언약입니다. 善悪を知る木の実、これは神が人間に与えられた契約です。 선악과 먹지 말라고 했어요. 取って食べてはならないっていうふうに言われました。 여기는 굉장한 언약이 들어있습니다. ここにはものすごい契約が含まれています。 하나님이 인간을 지키는 방법이었습니다. 神が人間を守るための方法であったので 자, す。 그 뒤는 말씀을 주었죠. 이거부터 먼저 준 そ 겁니다. の後に御言葉を与えましたが、まずはこの契約から与えられました。 자, 이게 렘넌트가 어려운 얘기인데요. 렘넌트 제일 많이 물어요. レムナントの皆さんにとって難しい話かもしれませんが、皆さんが一番多く質問する内容です。
지난 주간에 또 누가 물었어요. 先週も誰かが尋ねてきました。 하나님이 선악과를 왜 만들었습니까? 이렇게. どうして神様は善悪を知る木の実作ったんでしょうか。 그래서 내가 답을 보냈어요. そして答えを送りました。 일본 랩런드 집회 가서 설명해 줄게 그랬어요. 日本のレムナント大会に行った時に説明しますっていうふうにお答えしま 그래서 した。 일본 랩런드 집회 들으라 そ 그랬어. して日本のレムナント大会のメッセージを聞きなさいっていうふうに言いました。 자, 하나님의 가장 큰 목적이 뭐냐? 神の一番大きな目的は何でしょうか。 인간을 부려먹는 것이 아니고 인간과 함께해서 사랑하시는 겁니다. 人間をこき使うために作られたわけではなく、人間と共にいて愛することであります。 그러려고 하니까 인격을 주었어요. そのために人格っていうものを与えたのです。 쉽게 말하면 자유의지를 주었어요. つまり人間には自由意志っていうものが与えられています。 자, 이 수건입니다. 여기 있습니다. これはタオルでこちらに置きました。 자유의지 없습니다. このタオルは自由意志がありません。 자, 이거 여기 놓습니다. 今度は左側の方に置いてみます。 자유의지 없습니다. 가만히 있습니다. 自由意志がないのでただ黙っているだけです。 인간을 이렇게 만든 게 아니라 이 말이에요. でも人間はこのように作っていません。 이 수건 보세요. 버리면 거 가만히 この 있다니까요. ように捨ててしまえばそこに黙っているのです。 인간을 이렇게 만든 게 아닙니다. 人間をこのように作ったわけじゃありません。 자유의지를 심어서 하나님을 믿도록 만드는 거예요. 人間には自由意志を与え、その人格で神を信じれるように作られたのです。 천사에게 하나님을 찬양하도록 의지를 주은 거예요. そして御使いに対しても神を賛美できるようにその意志が与えられています。 천사에게 인격적 자유의지를 준 겁니다. 御使いにも人格的自由意志が与えられているのです。 요게 타락을 한 거예요. でもそれが堕落してしまいました。 인간에게 자유의지를 줬는데 사단의 얘기를 듣고 언약을 어긴 겁니다. 人間に自由意志を与えたが、サタンの言葉を聞いてしまって、そして契約を破ってしまいました。 하나님은 그래도 인간을 사랑하셔서 그래도 인간을 구원하시고 함께 하시려고 하는 겁니다. それでも神は人間を愛し、その人間を救われるっていうふうに、共にいるっていうふうに言われたのです。 이런 일이 일어날 걸 대비해서 창세 전에 이미 하나님 복음을 준비하신 実 거예요. はこのようなことが起きるってことを予測したゆえに、創造の前から、世々にわたる前から福音を与えられたのです。 하나님은 영세 전에 神は世々にわたる前から 인간과 함께 하실 축복을 준비하신 거라. 人間と共にいるための祝福を備えておきました。 이 복음은 모든 성경의 핵심이 되는 거죠. この福音はすべての聖書の核心部分であります。 자, 그래서 영세전에 감추어졌다가 이제 나타나신 바가 됐다. この福音は世々にわたる前から隠されていたことが今や表されたと記しています。 그래서 성경을 보세요. なので聖書をご覧ください。 창세기 3장 15절을 알아들은 요셉을 하나님은 쓰신 겁니다. 創世記3章15節の内容を理解したヨセフを主は用いたのです。 이 말을 듣고 출애굽기 3장 18절을 알아들은 모세를 하나님은 쓰신 겁니다. この言葉を聞いて出エジプト3章18節を理解したモーセを神は用いていきました。 하나님은 이 성경을 주셨는데 이 성경을 역사책으로 준 게 아니에요. 神はこの聖書の書物を私たちに与えられましたが、これは歴史の書物ではありません。 구원받으라고 준 겁니다. 救いのために記された本であります。 그렇기 때문에요. 이걸 놓쳐버리면 성경 전체를 다 놓치는 겁니다. なので今言った本論の内容を逃してしまいますと、聖書66巻全部逃すことになります。 그래서 이사야 7장 14절 언약 잡은 사람 통하여 출 바빌론을 시킨 そ 겁니다. してイザヤ17章14節を理解したものを通して出バビロンを行ったのです。 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시며 통해서 하나님은 출 로마를 시킨 겁니다. マタイ16章16、あなたを生ける神の御子キリストを理解したものを通して出ローマを行いました。 그래서 로마서 장 16절에 내가 복음을 부끄러워하지 아니한다. そこでローマ書1章16、私は福音を恥とは思わない。 이 복음은 믿는 자들에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 こ 됨이니라. の福音は救いを得るための力となるっていうふうに言われています。 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. ただ義人は信仰によって生きると言われています。 세계 변화가 일어난 겁니다. これらによって世界の変化が起きました。
불신자가 들으면 전혀 이해 안 되는 얘기죠. おそらくノンクリスチャンが聞いた時にはよく理解できない全くわからない部分かもしれません。 근데요, 성경을 쳐다보고 유 목사님 설교 들으면 똑같은 말 같아요. でも聖書を見てまた劉先生のメッセージを聞くといつも同じような言葉が聞こえるっていうふうに思えるかもしれません。 이런 사람 간혹 있어요. こういう方々たまにいらっしゃいます。 죽은 나무에게는 물은 똑같은 물입니다. 死んでしまっている木に水っていうのは毎日同じような水になってしまいます。 예, 살아있는 나무에게는 이 생명의 물이 되는 겁니다. 生き生きした木に水を与えればそれは命になっていくのです。 예, 살아있는 사람에게는 밥이 똑같은 게 아닙니다. 生きている方に食事っていうのはいつもの食事ではありません。 죽은 자에게는 그 음식이 소용없어요. 死んでいる方に食事っていうのはいらないものではあり 예, ませんか。 살아있는 자에게는 그 음식이 늘 새 음식입니다. でも生きている者には食事っていうのは毎日新しい食事になります。 이 생명의 말씀 속에서 이 언약 가지고 모든 세계를 살리는 일이 벌어집니다. 命の御言葉の中でこの契約を持って全ての世界を生かすことになります。 지금부터 일본 렘넌트들은 복음을 중심해서 평생의 언약을 정리해라. 今から日本のレムナントは福音を中心に一生の契約を整理していくべきです。 다른 말 듣지 말아요. 他の言葉を一切聞く必要がありません。 어느 날 하나님은 여러분을 중요한 자리에 세울 겁니다. ある日神は皆様を重要な場所に置いて用いていくはずです。 두 번째입니다. じゃあ2番目です。 렘넌트를 기억해야 돼요. でレムナントの皆さんが記憶してください。 모든 문제는 全ての問題はです。 치유와 서밋으로 가는 길이다. 全ての問題は癒しとサミットへの道であるっていうふうにです。 이 말씀을 딱 붙잡아야 돼요. この言葉を握っていかなければなりません。 お 알겠죠? 分かりでしょうか。 거의 렘넌트 보면요, 너무 가정이 안 좋아 상처받아 있어요. ほとんどのレムナントは家庭の事情によっていろいろと傷ついています。 가정 문제 때문에 서밋된 사람이 렘넌트 요셉입니다. 家庭問題の中でサミットになったのがレムナントヨセフです。 그렇죠? そうです。 국가 문제로 노예가 됐습니다. 次は国家の問題にあって奴隷になってしまった者がいます。 이때에 이 언약이 나타났는데 이때 출애굽의 역사를 이루는 서밋된 사람이 모세입니다. その奴隷の時にこの契約が表されました。その力のあったものがモーセであります。 렘넌트들은 흔들리지 마세요. レムナントの皆さんは全く許されてません。 교회 문제 때문에 서밋된 인물이 사무엘입니다. 教会問題の中でサミットになったのがサムエルです。 세상 문제, 사회 문제 때문에 서밋된 사람이 다윗입니다. 世の中と社会問題の中でこのようにサミットになったものがダビデです。 알겠죠? お分かりでしょうか。 절대 딴 말 듣지 마세요. 렘넌트들은 하나님의 말씀만 제대로 붙잡고 있으면 모든 역사는 하나님이 이루신다. 絶対に他のことを聞いちゃいけません。契約さえ握れば全ては主がなさるっていうことです。 그 인물이 일본에서 나올 때 일본 복음화 일어난다. その人物が日本で生まれる時、日本の福音化がなされます。 일본 복음화 일어나면 세계 복음화 일어난다. 日本の福音化になれば世界福音化になっていきます。 우상 문제 때문에 일본처럼요. 너무 우상 문제 때문에 서밋 간 사람이 엘리야와 엘리사입니다. この日本のように偶像問題によってその問題の中でサミットになったのがエリアとエリシャです。 포로대 갔습니다. そして次は捕虜になってしまいました。 이것 때문에 서밋된 인물이 출 바벨론 역사 이렇게 있습니다. そしてこの捕虜の問題でサミットになったのが出バビロンの見働きをなさいました。 속국됐습니다. 今度は属国になりました。 이것 때문에 서밋된 인물들이 초대교회입니다. この属国の中でサミットになった者たちが初代教会の人々です。 딱 정리해 놓고 있으면 됩니다. じゃあこれらは整理して持っていくべきです。 한 개 더 정리하세요. ではもう一つ整理してください。 자, 이거는 생명의 말 복음이고 이거는 여러분에게 일어나는 문제입니다. じゃあ本の1番は命のこの福音の内容で、2番は皆様に起きる問題の内容です。 하나만 더 기억하세요. ならば3番目のことを覚えておいてください。
하나님이 예비하신 것 神様が備えたことです。 따로 있습니다. 別にあるっていうことです。 여러분에게 하나님이 예비하신 것이 있어요. 皆様には神様が備えられたことが別にあります。 어느 날 요셉이 총리가 된 겁니다. ある日ヨセフは総理になりました。 하나님이 예비하신 것은 총리가 아닙니다. 복음 가진 총리입니다. 神様が備えた祝福は総理じゃありません。福音を持った総理です。 이게 목표입니다. これが目標です。 총리는 많아요. 総理はたくさんいます。 대통령도 많아요. 大統領もたくさんいらっしゃいます。 하나님이 진짜로 쓰시는 총리는 복음 가진 총리. 神様が本当に用いる総理は福音を持った総理です。 어느 날 하나님은 모세를 출애굽하는 놀라운 지도자로 세웠습니다. ある日神はモーセをこのように出エジプトをさせる驚くべき指導者として用いていきました。 하나님의 목표는 지도자가 아닙니다. 복음 가진 지도자. 神の目標は指導者ではありません。福音を持った指導者です。 이 응답이 틀림없이 올 거니까 기다리세요. 今言ったこのすべての内容は必ず来ますから、それを待つことです。 그래서 뭐 우리 렘넌트들은 저는요 개인적으로 공부 잘해도 되고 못해도 됩니다. そこで私はレムナントの皆さんは勉強ができる、またできなくても構いません。 그래서 누가 제가 그렇게 편지를 보냈어요. で誰か私に手紙を送ってきましたが、 목사님이 공부 못해도 된다니까 우리 렘넌트가 공부를 안 한다고 그러거든요. でも先生が勉強別にそんなにやらなくてもいいっていうふうに言うから、うちの子が勉強しませんっていうことでした。 또 어떤 부모님은 이런 편지를 보냈어요. そしたらあるまた親はこういう手紙を送ってくださいました。 목사님이 렘넌트를 너무 높이니까 렘넌트들이 교만해져가지고 어른 말을 안 듣는데요. 牧師先生がいつもレムナントっていうふうに言うから、みんな高ぶってしまって大人の言うことを聞きませんっていうふうに。 또 어느 나라선가 외국에서 한국 사람인데 편지가 왔어요. あと外国のある方、韓国の方なんですが、手紙をいただきました。 우리 아이는 메시지를 안 듣는데요. うちの子はメッセージを全く聞きません。 그리고 왜 안 듣는가? 안 듣는 이유를 보냈어요. でどうして聞かないかっていう理由が書かれてありました。 걔는 하는 말이 좋은 렘넌트가 너무 많기 때문에 자기는 안 해도 된다 그러더랍니다. この世界にもあまりにも素晴らしいレムナントがたくさんいるから、私がわざわざそうならなくてもいいということで聞かないということでした。 별의별 렘넌트 다 こ 있어요. のようにさまざまなレムナントの方々がいらっしゃいます。 그런데 그 렘넌트들 부모님들이 질문했는데 답을 내가 보냈어요. そしたらその親の方々が質問した内容について答えを送りましたけれども、 딱 한 문장을 보냈어요. 1行送りました。 괜찮으니까 기다리세요. 大丈夫です、待ってくださいっていうふうに送りました。 그분들이 잘 모르는 게 있습니다. でその親の方々がよく知らない部分があります。 렘넌트는 실패하지 않습니다. レムナントには失敗なんてありません。 실패하는 것처럼 잠시 보였지 실패하지 않습니다. 瞬間的に失敗のように見えるが、それは失敗じゃありません。 성경에 그렇게 돼 있습니다. 聖書がそのようになっています。 하나님은 렘넌트들을 사용하실 겁니다. 神様は必ずレムナントを用いていきます。 렘넌트에 영적 문제가 있다. 괜찮습니다. 하나님을 향하는 길이 됩니다. レムナントに霊的問題が来ているなら、それは大丈夫です。神に向かう道になるからです。 어떤 환경도 괜찮습니다. どんな環境も構いません。 어느 날 하나님께서 사무엘을 불러서 최고 가는 대제사장을 만들고요. なぜならある日神はサムエルを呼んで最高の大祭司になりました。 어느 날 하나님이 다윗을 불러서 ある日ダビデを用いて 왕으로 세우시고요. 王として用いていきました。 옵니다. 必ずこの日が来ます。 하나님이 예비해 놨다니까요. なぜなら神様の備え、神の備えであるからです。 하나님은 렘넌트의 미래를 예비해 두셨습니다. 神様はレムナントの未来を必ず備えておきました。 기다리세요. だから待ってください。 하나님은 여러분의 미래를 준비해 두셨습니다. 神様は皆様の未来を備えておられます。 아무리 어렵고 안 돼도 하나님이 준비해 두셨습니다. どんなに難しい大変だっていうふうに見えても、主がすべて備えておきました。 그 중에 정인 한 명 세운다면 접니다. その中で証人一人を立てるなら私自身です。 하나님이 준비해 놨어요. 主が備えたっていうことであります。 복음 가진 자. 福音を持っているものを 여기에 올라가서 왕으로 세우는 것이 목적이 아니고
복음 가진 왕으로 王になることが目的ではなく、福音を持った王になることです。 어느 날 하나님이 엘리야 엘리사를 통해서요 아람 나라를 이기는 승리자로 만들었어요. 神はある日、エリア・エリシャを通してアラムの国に打ち勝つ勝利者にさせました。 어느 날 렘넌트를 불러서 ある日、レムナントを用いて 바벨론의 인재들로 세웠어요. バビロンの人材として用いてくださいました。 어느 날 하나님께서는 렘넌트를 통해서 로마를 정복했어요. ある日、神はレムナントを通してローマを征服していきました。 중요합니다. 重要です。 렘넌트 절대 놓치지 마세요. レムナントの皆さんを絶対に逃してはいけません。 렘넌트는 흔들리지만 않으면 승리한다. レムナントの皆さんが揺れなければ、それさえしなければ勝利します。 다시 얘기합니다. もう一度お話しします。 이거는 부모님들께 これ 얘기합니다. は両親の大人の方々にお話ししま 렘넌트는 す。 흔들려도 승리한다. レムナントは揺れても勝利しますっていうこと。 하나님은 이런 사람을 찾는 게 아니고 복음 가진 이런 사람을 찾는 겁니다. 神はこのような3番の内容の人を用いるわけではなく、福音を持ったこのような方々を探しています。 교수 많이 있습니다. 大学の教授たくさんいらっしゃいます。 하나님은 그런 교수들을 꼭 필요로 하지는 않습니다. もちろん神様はそのような教授は必ずしも必要とはされていません。 복음 가진 교수. 福音を持った大学教授です。 하나님이 필요로 하시는 겁니다. 神は必要とされています。 렘넌트 이 언약을 딱 붙잡아야 돼요. レムナントの皆さんはこの契約を握ってください。 오늘부터 여러분들은 아무런 걱정하지 말고 평생의 언약을 정리해라. 今日から何も心配しないこと、そして一生の契約を整理することです。 평생 언약을 준비시켜라. 一生の契約を準備していくことです。 아시겠죠? お分かりでしょうか。 여러분들이 평생의 언약을 3언어를 정리시켜라. 一生の契約、3つの教、3教を準備していくことです。 이거 시킬 때 알아야 될 거 じゃ 있습니다. あこれをやらせていくときに知らなくてはならないことがあります。 여러분이 이 언약을 붙잡고 있으면 지금 어떤 일이 일어나는가? この契約を握っているときに今です。今何が起きるか。 지금 今。 하나님께서는 지금 응답을 주시는 것보다 더 중요한 게 준비를 시키시는 겁니다. 今答えが来るより重要なことを準備されているってことです。 하나님은 여러분 이 언약 잡았을 때에 미래죠. 나중에 어떻게 하시냐. じゃあこの契約を握ったときに未来、後々どうするかってことを備えておられます。 이런 부분들이 중요해요. こういう部分がとっても重要な部分です。 모든 사람이 すべての人です。 상상치 못했던 시간표 속에 역사하십니다. すべての人が想像することのできなかった時刻表が開かれていきます。 우리 선교사님들과 500명의 목사님들이 시작을 했어요. この運動は宣教師の方々をはじめ500人の牧師先生方によって始まりました。 지금은 한 1000명의 목사님들이 사역을 하고 계십니다. そして今は1000人の牧師先生方がこの働きをされています。 나중에 알 겁니다. 後に分かると思います。 저분들이 훌륭하다, 대단하다가 아니고 하나님이 쓰신 이유를 알게 될 겁니다. その先生方が素晴らしいとか偉大だということ前に神がそうされたっていう偉大なる時刻表が分かるようになります。 역사 앞에 남게 됩니다. これらは歴史上に残ると思います。 자, 성경에 그랬어요. 聖書がそうなっています。 우리 렘넌트들의 모든 활동은 역사 앞에 자료로 남게 될 것이다. レムナントのすべての活動は歴史の前に資料として残ります。 렘넌트들은 걱정하지 말고 언약만 붙잡아라. レムナントの皆さんは心配せず契約だけを握ってください。お 아시겠죠? 分かりでしょうか。 목사님들께 부탁드립니다. 牧師先生方にもお願いします。 렘넌트들에게 언약을 제대로 정리시켜라. レムナントたちに契約を正しく整理させていくことです。 그러면 하나님의 역사를 찾아가는 게 아니고 하나님의 역사가 따라옵니다. そうすると神の働きについて私たちが探しに行くのではなく、その働きが私たちに伴われるようになります。 어떻게 따라갑니까? どのように従っていけばいいんでしょうか。 우리 렘넌트가 어디 있냐 따라서
하나님은 모든 역사를 움직일 겁니다. その契約を握ってレムナントがどこにいるかによって主がその契約をすべてそのレムナントと共に働くということであります。 저는요, 참 일본 사람 볼 때마다 진짜 많은 생각을 하게 돼요. 私は日本人の方々をこう拝見させていただきますといろんなことを考えるようになります。 특히나 우리가 지금 하지메 또 우리 사도하라 이런 친구들 보니까요, 참 신기해요. 한국말을 어떻게 잘하는지 몰라요. 그냥. 特にこのはじめ伝道師また佐渡原先生こう見ると本当に韓国語がもう上手で素晴らしいなと思っています。 일본말은 물론 잘하고. もちろん日本人の方ですから日本語はもちろんのことなんですが 근데 제가 보기로는 지금 이 하지메하고 지금 사도하라는 한국 사람보다 한국말을 더 잘해요. で私はこのはじめ伝道師また佐渡原牧師先生韓国人以上に韓国語が話せてるっていうふうに思います。 에이 그게 뭔 말이냐. いやいやそれは一体どういうことですか。 한국 사람보다요 메시지 더 이해가 빨라요. なぜなら韓国の人以上にメッセージの理解力それが深いっていうことであります。 그래서 나 진짜 일본 희망이 있다고 봐요. だからこそ希望がある日本はっていうふうに思います。 근데 저런 제자들이요 계속 지금 일어나고 있어요. でこのような弟子たちがたくさん今続けて起こされています。 본인은 모를 겁니다. で本人はまだ気づいていないかも知りません。 본인은 뭐 내가 대단한 인물 아니다 이렇게 생각할 で 겁니다. 本人は私はそんな大したことありませんっていうふうに思うかもしれません。 하나님이 대단한 인물로 쓰실 겁니다. 神は大いなることを大いなるものとして用いてくださるはずです。 앞으로 선교사님들의 수고는 절대 헛되지 않습니다. 今後の宣教師の皆様のその苦労は本当に無駄な苦労ではないっていうふうに確信します。 감사한 것은 우리 중직자분들이 힘을 모아서 렘드에게 장학금도 렘드 키우고 있는데 절대 헛되지 않습니다. また感謝なことは住職者がレムナントを育てるために奨学金制度もやっていらっしゃいますけれども絶対に小さなことじゃありません。 어느 날 어떤 인물이 일어날지 모릅니다. ある日どんな人物が来るかわからないのです。 이번에 우리 렘넌트들은 지금부터 시작을 하세요. じゃあ今回レムナントの皆さんは今から始めてください。 평생 언약을 정리하자. 一生の契約を整理しようということです。 그 뒤에 어떤 일이 나는가 보세요. その後々にどんなことが起きるか見てみてください。 그 이후로 하나님이 모세에게 역사하셔요. それ以降神はモーセに見働きをなさいました。 그 이후로 하나님이 다윗에게 역사하셨어요. それ以降ダビデに主が働きました。 그 이후로 하나님이 바울에게 そ 역사하셨어요. れ以降神はパウロに働いたのです。 솔직히 저는 복음에 관한 성경 구절하고 그다음에 전도하고 이 몇 개를 딱 정리를 했어요. 正直私は福音に関する聖句また伝道に関する聖句をいくつか整理しました。 제 개인적으로는 제가 제 자신이 안 믿어질 정도로요 하나님은 은혜를 쏟아부어 주셨어요. 私個人としては私自身が信じられないくらい神の恵みがそこにあったっていうことであります。 그러면서 40년 뛰은 거예요. そのおかげで40年走り続けています。 예, 40년을 뛰는 중에 하나님은요 이 피곤하게도 안 만들었어요. その40年の間私は疲れたりバテることも一切ありませんでした。 40년을 뛰는 중에 말이죠. 막 거침없이 하나님은 전 세계로 뛰도록 만들어요. 40年間本当に激しいこの多くの全世界を歩き回るようになったのです。 예, 더 중요한 것은 우리 지금 500여 명의 목사님들의 발자취를 하나님은 귀중하게 쓰실 겁니다. もっと重要なのは500人以上の牧先生のその足跡を貴重にこれから用いてくださるということであります。 더 중요한 게 렘넌트입니다. もっと重要なことは実はレムナントの皆さんなんです。 이 렘넌트를 쓰실 겁니다. このレムナントの方々を主が用いてくださるはずです。 렘넌트 대회할 때마다 와서 메시지 안 듣고 돌아다니는 렘넌트 있어요. レムナント大会があるためにメッセージを聞かずにいろいろと歩き回るレムナントももちろんいます。 편하게 항상 돌아다녀. 집회 참석 안 하고. パッと見ても分かります。いつも集会場にはいません。 그래 걔를 자세히 봤다니까 해마다 와요. 돌아다녀요. でも毎年その子がそうしていたのですごく目立っていたので覚えています。 그러더니 문 앞에 기다리고 있어요. そしたらある日門の前に困っていました。 그 내가 나오니까요
사인해달라는 거예요. そしたら私の部屋の入り口のところに立ってサインお願いしますっていうふうに言われました。 근데 걔를 왜 기억하나 하면 돌아다니는 걸 봤거든요. でその子になぜ私が記憶に残るかと言いますと、いつもこうふらついていたのです。 근데 금방 눈치챘어. だからすぐにキャッチしました。 아마 어머니가 사인 받아오라 이러는가 봐요. おそらく母親にサインもらってきなさいっていうふうに言われたんじゃないかなっていうふうに思いました。 그 렘 집회 안 갈 줄 알고 でレモナント集会に多分行かないから、それを機に行かせるつもりだっていうふうに思いました。 어느 날 제일 앞자리에 앉아가지고요 은혜 받고 있어요. ある日そのレムナントが一番前の席に座って恵みを受けていました。 렘넌트는 시간표가 있습니다. レムナントには時刻表があるっていうふうに思います。 그래서 이번 3강 렘들이 잘 기억해야 됩니다. 今回の3つの講義、よく記憶していただきたいと思います。 응답 생각하지 말고 언약을 제대로 정리해라. 答えは何だろう、それを覚えることなく契約をしっかりと整理することです。 상상치 못하는 시간에 하나님이 역사하실 겁니다. 想像を絶するその時刻表に主が見働きをなさいます。 기도하겠습니다. お祈りします。 하나님 감사드립니다. 神様感謝します。 일본 렘넌트의 최고의 시간이 되게 하옵소서. 日本レムナントの最高の時間となりますように。 일본 살리는 렘넌트 일어나게 하옵소서. 日本を生かすレムナントが起こされますように。 일본은 중요한 나라인데 세계 복음하는 나라가 되게 해 주옵소서. 日本は重要な国です。だから世界福音化をする国となりますように。 우상에 빠진 자 고치는 전도자 일어나게 해 주옵소서. 偶像に陥った者たちを癒していく、そのような伝道者が起こりますように。 앞으로 우리 렘넌트 통해서 새로운 시대가 열려지기를 기도합니다. 今後レムナントを通して新しい時代が開かれると信じます。 하나님이 하실 그날을 바라보고 있습니다. 神がなさるその日を私たちは見つめています。 모든 렘넌트들을 축복해 주옵소서. すべてのレムナントたちを祝福してください。 예수 그리스도 이름으로 イエス・ 기도하옵나이다. キリストの皆によってお祈りします。 아멘. アーメン。